躍動感を出すための、書き方っていうのかな、ポイントを説明したいと思います。で、まずね、一番大事なポイントはですね、とにかく重心かな。今日の話ちょっと一回、最初、パーッとどんなことやるか言ってこうか。まず重心移動、服とか紙などの、付帯物の残し、ボコボコを避けて反りやねじれを、線に入れるとかね、手足、肩腰の可動域、支点、終点動の方の、断面圧縮みたいな、いろいろ話をしますよ。これね、簡単に言うと前行かないんじゃないのっていう、これ歩きになっちゃってます、今のところ。前行かないような形になってます。微妙な話なんだけど、もしもここ地面ついてたらちょっと厳しいかもしれない。というのもバランスが取れちゃってるから、これ。バランスがこのように今の段階だと取れてしまってます。なので、これじゃ前行かないんですよ。綺麗にこれバランス取れちゃってますね、今。これじゃ前行きません。なのでどうしたらいいのって言ったら簡単な話です。前に出してる足をそんなに前に出さないでですね、この後ろの足をですね、これに結構、これするとこれ前に行くんですよ。これは前行った気しません？わかる？これだけの話なんです。手とかどうでもいいんですよ、実は。第一ステップとして。わかる？僕の最速本にもきっとあったと思うんですけど、これだけの話。要するにここの面積が少なくて、こっちの面積が多ければ、これで、そう手なんて飾りなんですよ。それが偉い人には分からんのですよって言ってほしいんだろ、お前。みたいな。ね。そこまでツッコミを入れろっていうことなんですよね、そのコメントくれた人はね。この人の絵の特徴は、どうしてもね、キャラ表のおそらく頭身に引っ張られてしまっています、この人。キャラ表がこのようにおそらくあったのでしょう。これを見ると大体ですよ。こういうふうにキャラ表があるとしたら、この人が、この図何なのって言ったら、こんなには傾いてないけれど、この人は少し前傾で走ってるんですよ。こんな感じで。こんな感じでね。ちょっと前傾なんです。だから、その分の高さの差は当然必要なわけです。ですよね。普通に考えて。なので、これが一番そのキャラ表の棒立ちっていうのは横図北ですよね、まさにね。横図北ですよね。このぐらいずれてるわけですよ。前傾でしょ？これは理屈わかるよね。もともとこうだったものがこうなってんだから、ね、前傾になったらちょっとさ、全体のサイズ感がこうちっちゃくなるでしょ？わかるでしょ？これ何かっていうと、実はですよ、皆さん。さあ、ここで、この前のですね、俯瞰煽りの授業がですね、生きてくるわけですよ。この人がもしも俯瞰、もうちょっと俯瞰だったら、こうなるわけじゃないですか、簡単に言うと。全体にこうなるわけですよ。ほら。ね、なったでしょ？俯瞰でしょ？これね。ちょっと全体のサイズがちっちゃく見えるわけじゃない。簡単な形でいいんですよ。すごい簡単な形でいいので、その簡単な形をまずね、描けるようになろうよね。こういうやつですよ。こういうやつでしょ。こういう、ほんとそうなんですよ。それが描けたら大体何でも描けますから、マジで。これですよね。すごく簡単に。もうちょっと今つけましたよ。で、足前に出したら、その、前に出した足のこの、太ももから膝まではめちゃくちゃ長いんですよ。なんでかっていうと、それがすごい見えてるから。見えてるっていうのはその角度が。それは、こう、足を前に、ちょっともうちょっとこうか。もうちょっとこれ前傾っぽいね。この時に、足はこう前に出してるものだから、カメラに対して結構広く見えるわけです、この面は。で、この奥に行ってる足はこう圧縮されてるわけです。で、こっちの足はこう、そのまま
この中に入るような感じ。こんな感じね。この圧縮がね、この圧縮がマジで難しいと思いますよ。これでしょ、この形が書けたら大概書けると思うんですけど、これが難しいよね。次、この人の質問ありますね。髪や服などかっこいいなびかせ方を教えてください。これ実はね、ポイントがありますよ。この人のじゃあ髪の毛とか形をちょっと見てみましょう。この人の髪の毛をこう区切ってみたときに、そんなにめちゃくちゃ悪いわけでもないんだけどね。そんな悪くもないですよ、これ自体。ただちょっと面白みに欠けるっちゃ欠ける。ちょっとところてんすぎるっていうかちょっと平行っぽすぎるっつうか。髪の毛と、服のなびきのかっこいい描き方はですね、このようにそのフォルム自体にねじれ入れたらっていうことです。ねじれ。ねじれ。要するに今さっき言ってたこの形っていうのは、これよりはもうちょっと、あるけど、変化はあるけれど、どっちかというとこういう形ですね。今言ってたのね。今やってたのはこういう形。この人が描いてたのはこういう形。そこにですね、もう大胆にねじれを入れちゃいましょう。しかし、このねじれも実は問題があります。何かというと、実はこのように全体を四角で区切ったときに、なんとなくこっちの面とこっちの面の形がシルエット的に似ちゃったね。これあんまり良くないんです。これとこれの上下反転みたいになってるでしょ。ね。上下鏡写しって言ったらいいのかな。あんまりこれ良くないです。さらにもう一段階良くするためには、上下どこも左右どこもこの形的に共通点一切ない形にするんです。こうやってこのように書けば、このフォルムはどこにも左右対称な要素はなければ、どこも面積的に類似する場所がこう四角で区切った時にないわけです。こうやって見た時、この理屈分かりますか？これが実は単純単調平行を避けるっていうののフォルムですね。単純単調平行を避けるフォルムっていうやつです。にします。っていうので僕の方でそれをちょっと実践して書いてみたらこうなったよっていうのがこれ。だからみんなね、おそらくこういうことを聞く人のポイントは、なんかこう髪の毛をかっこよくなんか頑張ってこれやりゃいいんじゃねえのってみんな思うでしょ。もちろんそれもありますよ。そんなやり方もありますよ。で、かっこいいシワなんかが入るとなんかいいんじゃねえみたいなみんな思うじゃないですか。そうじゃないんですよ。僕言ってるの最初から根本から違うみたいな。で、ここまでできたらもうここに適当に髪の毛でも何でもちょっと揃っちゃったのこれダメだ。ここに髪の毛を足す分にはあとちょっとここで微妙に外れてるやつを足したりとかね、少し足すだけでこれで実はかっこよくもなるわけです。あとでこれは本当によくあるんですよ。本当こうなっちゃいます。皆さん斜め方向なんだけど足は横になっちゃうみたいなね。これはね本当よくあるあるです。僕もちょっと足弱いかなこれ。もうちょっとこうでもいいぐらいかな。少しこうするか。ちょっと引っ張られてしまったかな。このように圧縮を書く。あとね、この足も横なのかなみたいなちょっと怪しくなっちゃう傾向があるけれど、このように一旦特に断面ですね、断面。こういう圧縮の断面を書くことによって、あるいはこの手もこういう断面ですね。もう僕の絵は微妙に各所に断面らしき、例えばこれ微妙に見るとさ、消した後とかあるでしょ。この消した後にこういう断面があるわけです。でもちろんここ難しいんだけどこういう断面があるんです。うわ難しいねじれインフィニティねじれの断面、インフィニティ断面無限にうまくなるインフィニティ断面しかもプラスアルファ言うと正中線。この正中線がどこかによって最終的にはこの山っていうのは
この山です。これ山ね。山っていうのはこの形です。山の頂点っていうのが正中線になるわけですよね。わかりますか？山の頂点がこの筒の中心になると。っていう正中線も込み込みで実は意識して弾くんですよ。こっから先のこの圧縮が多分難しいんだと思う。この部分が圧縮できないっていうのが多分、よくあるあるです、これ。この足は奥にこういってるわけです。こういう断面です。こういう断面です。なんだけど、ここから立体が変わります。立体が変わって、こっちにこう来るわけですよ。こう。わかりますかこれ。この差。こういうので全部できてるんです。で、この部分で言うと割とフラットなんです。だからここフラットな断面にしてるんです。こうなんだけど、こっちはこのように奥に行こうとしてる立体、下にフラットに落ちようとしてる立体っていう断面差をこのように書いてる。曲げてる部分とまっすぐ下に落ちてる部分、この差を断面で描けるかどうか。難しいね。そう。境界わかんないね。そう。境界どうまとめたらいいのってね、ここが多分一つみんな、多分ネックでしょ。いろんな方法あります。境界のまとめ方。その1、適当にねじらせちゃう。これ前なんか僕の放送聞いてる人は覚えてるんじゃないかな。こういうふうにねじっちゃう。要するに両方の要素足しちゃう。ここが理屈で言うと直線的になるかもしれないわけです。こうやって。そう。直線的にしたくもなるじゃない。まあ理屈で言うと直線になるんだよ。なんだけど直線だとちょっと絵が硬くなるから少しこういうふうにねじっちゃう。で、両方の要素を足しちゃう。で、そこからもうこういうふうにする。なんつうのそういうパイプみたいなものがあるとします。で、こっちはこういう立体。さあ、どうしましょう。こっちはこう攻めてきますね。こっちはこう攻めてきますね。この間どうなるんでしょうね。ドキドキですね。どうしましょうね、これね。ああ、どうしよう、どうしよう、どうしようって。ここどうしようってなるでしょ。そういうことでしょ、さっき言ってた人。この間どうするいいのって僕はどうするかっていうと、前も解説したけど、こんな風にすればっていう。ここで来ましたよ、お得意の S 字カーブと。ここで S 字にしちゃえば。こうして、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 こうと。で、ここは、こうかもしれないし、こうかもしれないし。まあ自由なんです。この間ね、手とかね、どこ書いてもいいんです。もっと圧縮しちゃってもいいです。こうでもいいし。それこそこうでもいいし。どうやってもいいんです。もうできるところはこうして。ほら、ポーズ変わった。ポーズ変わったと思います。ほら、面白くない？あ、これは面白い。クソめんどくさいこと言ってるけど、要するにはここを膝だと見立てた時のこの太ももの半径の中に腰の一点が来なければいけませんみたいな。こういうのもありらしいね、じゃあ。なるほら。できた。できるでしょ、ほら。面白いでしょ。この円状にのどこかを取ればよいらしい。ここまでいけるかギリギリ。こっちまでいくと。腰をこう。ちょっと無理やるね。ちょっと胴体伸びてるけどね。面白いでしょ。こういうふうに絵ってかなり自由に、そ